栃木県北部にある塩谷郡塩谷町。人口1万2000人の小さな町です。町に入ると指定廃棄物の処分場はいらないとの看板が至る所に立てられています。原発事故によって生じた放射性廃棄物、その最終処分場候補地となった栃木県塩谷町を取材しました。標高1795メートルの高原山山麓に位置する塩谷町。住民の暮らしは豊かな森林資源と豊富な水に支えられてきました。一日で学校のプール120個分の水が湧き出る小神沢湧水は、環境省が指定する名水100選にも選ばれています。この町が指定廃棄物の最終処分場候補地として名前が挙がったのは今年7月30日。環境省の井上副大臣が町を訪れ、塩谷町の寺島入地区を選定したと町長に告げました。住民はこれに猛反発、役場を取り囲んで抗議をし、三方町長はその日のうちに受け入れ反対を表明しました。何としてもこの高原山に開発をするんだということは、させてはならないという思いが正直私の中では一番強かったですね。私もこの職をね、辞する考えを持たないければとても太刀打ちできないなっていうふうには思いましたね。だから今でもそういう覚悟は持って臨んでるつもりです。国は2011年、東京電力福島第一原子力発電所事故により放出した放射性廃棄物について、放射性物質汚染対処特措法を制定。1キログラムあたり8000ベクレルを超えるものを指定廃棄物と定め、それぞれ排出した都道府県で処理するとの基本方針を閣議決定しました。さらに環境省は、指定廃棄物の量の多い5つの県について、新たに焼却炉と最終処分場を建設することを決めました。現在、最終処分場の候補地として名前が挙がっているのは、宮城県3カ所と栃木県の1カ所。中でも宮城県の上町と栃木県の塩谷町は、環境省による詳細調査の受け入れを拒否しています。上町は住民が座り込みを続け、詳細調査を阻止。2つの町は協力して反対の声を上げています。町の中心部から細い林道を登り、車で30分、最終処分場の候補地が見えてきます。でもなんか全然平らじゃないですね。平らじゃないですね。塩谷町は今年9月、国への対抗策として塩谷町高原山小神沢湧水保全条例を制定。たとえ国有地であっても、この地域の開発には町の許可が必要となりました。ここ高原山では、これまで1980年代と90年代の2度にわたり開発問題が起きましたが、その度に住民の反対運動が起こり、中止に追い込んできたという歴史があります。あの下に川が流れてまして、その川の上流側とこの林道の挟まれたエリア、これが候補地ですね。本当にもうすぐ向こうは川です。本当水源ですね。ここ下ちょっとぬかるんでませんか。はい、ここはですね、てか水が湧いてるところなんで、もともとの原生林というか、もともとの自然林の時の、湧水ポイントとかそういうものがこういうふうに残ってるんで、こういうものは今回全然評価されてないんですよね。建設候補地には3カ所から湧き水が湧き、
すぐ脇の西荒川に流れ込んでいます。この水は栃木県内を流れて那珂川に合流し、茨城県内を通って太平洋へと注ぎます。さらに水害による危険性も指摘されています。これは平成10年の那須水害の時に、ここも水が増えたので、その時に削られて倒れたものですね。ですからそんな地盤の、ね、安定しないところに、そういった放射能みたいな危険性があるものを埋め立てるということに関して、やはり、町民の方が不安を持っているというのが現状ですね、はい。最終処分場候補地から6キロ下流のところにある東小屋湖。70センチを超えるような大型のマスが釣れるスポットとして全国的に人気の釣り場です。これもここの紅葉のオリジナル、こういったの、あ、ここのためのオリジナル。そう。普段はまあ土日だと先週あたりはだいたい200人ぐらいの人数は来てるんですけども、7月30日の発表があってから毎月、そうですね、だいたい20万から、10月は70万ぐらいの減になってるんですよ、売り上げが。ほとんどの人は来なくなると思います。だからここの、ね、もう運営も ほぼ、ね、できなくなるような状況に多分なると思います。福島原発事故後は放射能による被害で売り上げは大きく落ち込みました。しかし魚は養魚場で育てたものを放流しているため、放射性物質は検出されていません。ようやく客が戻りかけてきた矢先に処分場の話が持ち上がってきたのです。で、ここがダメになるっていうことはうちだけじゃないんですよ。各釣り具メーカーさん、あと販売店、そういった方にものすごく影響が出るんですよね。栃木県の庄屋町だったら人数もいないし、1万ちょっとしかいないから、もう最初からもう決めて狙い撃ちしてるようなもんですよ。11月、塩屋町は最終処分場に関してある見解を発表しました。指定廃棄物を各県に分散させるという国の方針は見直し、放射線量の高い福島第一原発周辺1か所で集中管理すべきだというのです。第一原発の近辺には、放射能が高くて、全く住民が住めないし、何世代にもわたって住めないというところが今後生まれてくるだろうというふうに思っております。住民にそれなりの十分なる手当をですね、保障してあげて、その人たちは別のところで生活できるようにしてやることがよろしいんじゃないかというふうに私は思っています。しかし国や県は方針の変更は一切しないと明言しました。特措法の既存基本方針の見直しは行わないということです。まず第一に、福島県で集約処理することにしたらどうだと、そういうような話もございました。しかし福島県の県民の皆様のですね、理解は到底得られないことでございますし、我々とすればある程度のご理解はいただきつつあるのかな、こんなふうに思いました。三方町長が福島県内での処理を提言してから1ヶ月、町にはこれまでに全国から237件の意見が寄せられました。町長に賛成とする意見は179件、これに対して反対は51件でした。福島からの意見に限ると賛成は20件、反対は22件となっています。もともと過疎化が進んでいた塩屋町、今住民の声を反映させる塩屋町民全員会議というサイトを作り、町民の意見を集めようとしています。この民意という考え方、ね、何でも我々がやること、私が承認をいただから何でもできるんだ、これは民意じゃないんですよね。
選挙で勝つと、ね、何でもそういうものも全て、民意を得たんだというふうな、ここの何て言うんですか、そういう風潮っていうんですか、最近そういうのを私は非常に感じるんです。だからそれは違うんだよと、私がね、県を国を向いて、やるべきことではない、住民サイドに立つべきだっていうのが、基本的に私が考えたことですね、はい、最終処分場候補地から最も近い場所でカフェを営む水野正明さん。8年前東京から移住してきました。水野さんは今、福島の人たちと対話する中でより民主的な方法での合意形成をすべきだと考えています。まずこの反対的意思表示をしっかり我々としてしていこう、そういう流れをずっと今まで組んできたわけですね。で、立て看立てたり、上り旗だったり、デモしたりですね、いろんなところで集会やったり、それはね、一つの手段としてものすごく大事で、我々の意思をはっきり伝える。で、だからじゃあどうしたらいいのかという次の段階にね、もう今来てて、やっぱり今のその実際に住めない帰還困難地域ってありますよね。で、同時にまあ福島原発周りもそうなんで、そこはふるさとのやっぱり形を残した中で、その地域の方たちにやっぱり僕の場合には集団で移転したらいただいたらどうかと思っています。ただ一番大事なのは、さっき白石さんもおっしゃったように、その現地の福島の人たちがどう思うかという部分ですね。それはやっぱり僕らとしてはもっとこう侵略するっていうか、そういう中で具体的にどう動かなきゃいけないと思います。日光や鬼怒川温泉にも隣接している栃木県の最終処分場候補地。今回の衆議院議員選挙では現職の農水大臣でもある自民党の候補者が落選し、福島県内での集中管理を主張する民主党の候補が当選しました。国が一方的に進めてきた指定廃棄物の分散処理、今その方針が大きく問われています。